ジマ T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで勝利監督 T.T 彩たま水野裕哉監督です。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ大激戦になりました。今のお気持ち聞かせてください。そうですね、昨日は 4-0 でしっかり勝てたところ、今日は絶対競るだろうなと思ってたので、5番に誰が来てもいいようにしっかり準備させて、久しぶりに陣が出たりとか、昨日勝ってる曽根を外して陣を出すっていうところもプレーオフに向けてどうやろうかっていろいろ考えた末のオーダーだったので、今回、負けはしましたけど、いい試合をしてくれたなと思ってますし、試合の中でここはダメだよって言ってたところが徐々にこう良くなってる、陣が今回は僕の中でも80点ぐらい上げてもいいのかなと思って、あとはここからあと2週間ぐらいでしっかりまた育てていきたいなと思ってます。さあそして、監督就任してから2年目ですけれども、2シーズン連続でプレーオフ進出となりました。おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。プレーオフに進出したのが決定した時の気持ちも教えてください。そうですね、最低プレーオフには行きたいなとはまずは思ってたので、ここから埼玉劇場が始まるのかなと思ってウキウキしてます。さあそんなプレーオフセミファイナル3月21日に行われます。相手はレギュラーシーズン2位、今シーズン1勝4敗だった宿敵金沢ポートです。セミファイナルに向けての意気込みを会場配信中継のお客様に熱い一言でお願いいたします。はい、そうですね、本当にたくさんの応援ありがとうございました。セミファイナルで1勝4敗の金沢さんとやるっていうことなんですけど、本当は相手が誰だろうと関係ないなと、埼玉は本当に誰一人かけることなく本当チームとしてセミファイナルを戦うつもりですし、誰が出ても絶対勝つんだって気持ちでファンの皆さんとかと一緒に戦っていきたいと思ってますので、セミファイナルぜひ会場に来ていただいて僕たちの応援をしてください。お願いします。ありがとうございました。勝利監督水野裕哉監督でした。